こんにちは、ヨッピー TV のヒロです。みほちんです。今回は、はい、ワンスパーソナルさんからお声掛けをいただきまして、はい、動画スクールを体験させていただくことになりました。はい、で、ワンスパーソナルさんっていうのは、うん、あの動画クリエイターの大川祐介さんが所属している株式会社トランス、うん、その株式会社トランスさんが運営している動画の個別スクールということになります。はい、はい、ということで、まずこちらの動画をご覧ください。はい、今見ていただいた動画、はい、すごいね、かっこいい ね、 かっこいいね、引き込まれる ね、 ね。で、今見ていただいて分かると思うんですけど、あの動画ってやっぱジャンルがいっぱいあるじゃん。そうだね、うん、ミュージックっぽい動画もあったり、うん、あとはシネマティック Vlog があったり、うん、あとまあ普通に Vlog の思い出として残す Vlog があったり、うん、例えば友達の結婚式みたいな、ブライダルのムービーみたいな、うん、そういうのがあったり、いろんなジャンルの動画あると思うんだけど、うん、自分たちがやりたい動画のジャンルとかあるわけじゃん、うんうん、そのジャンルに特化した講師の方をつけてくれるんです。で、その講師の方、その専門性の強い講師の方に聞きながら、自分たちの理想とする一本の動画を作ろうっていうゴールに向かって、あの個別指導をいただけるスクールになっています。はい、で、僕たちはもう一回授業をやったんです。そうなんです。まずは、あの流れとしてはヒアリング、うん、ここであの自分たちがどういうスキルを身につけたいのかとか、うん、あと知りたいことは何ですかとか、うんうん、あとは目指したい、じゃあゴール の、 あの理想の一本を聞いてもらえたりとかして、うん、まずヒアリングっていうのをやるんですけど、うん、うちは理想の動画は、うん、あいみょんのマリーゴールドの PV。 はい、はい、これは、まあ、半分本当なんだけど、そうだ、ね、半分本当なんだけど、じゃあ君スケボーやりながら歌ってるのとか、ね、それやってって言われてもちょっと無理だから、そうですね、うん、ちょっとあの違う一本を選んだんですけど、うん、でもそうやってこの、うん、この一本っていうのを選んで、うん、それに向かって自分たちは、で自分たちの場合はどうやって作っていきたいのかっていうのをすごく、ね、うん、あの聞いていただけて、はい、なんかでもその作っていきたいって思っても、うん、ちょっと曖昧なとことかあるけど、それをなんか的確にしてくれるんだよね。そうなんだね。こういうなんかビジョンがさ、うん、曖昧にあってもさ、うん、そこまでのテクニックがないから、そうそうそう、具体化ができないんだよね、うん、そう、頭の中でぼんやりこういう動画いいなって思ってても、うん、どういうアプローチをしたらそういう動画に持っていくのかっていうのは、うん、すごくね、試行錯誤するはずなの本当は。そうだね。でももうできている人が教えてくれるから、それを、うんうん、こうすればこうなりますとか、うん、例えばその理想の動画見て、うん、これはこうやって撮ってますとか教えてもらえて、そう、あ、そうなんだっていうことがすごい多かったの、うん、ね、まだ1回しか授業受けてないんだけど、うん、楽しみになってきたよね。そう楽しみになってきた、うん、でちょっと話を戻すんですけど、うん、まあ、そのヒアリングっていうのをやっていただいて、うん、で、あのその人に適したカリキュラムを組んでくれる、うん、例えばうちだったら、うん、カラーグレーディングをちょっとやりたいとか、うんうん、ドローンを飛ばしたいっていうことをあらかじめ伝えてたので、はい、ね、それに適したようなカリキュラムを組んでくれてるんですね、まあ、で僕はせっかくだから今まであんま手を出してこなかったことを習いたいなと思ってて、そうだね、うん、それがまあカラーグレーディングだったり、うん、ドローンを飛ばす、はい、ドローン撮影をちょっと、ね、教えてもらいながらやりたいと思っています、はい、でそしてその人に適したカリキュラムが組まれたら、うん、その自分たちに合った先生をつけていただけて、うん、授業を習ってその理想の一本っていうのを作って、それに向かいながら、その作った時にはそこまでの過程に必要な知識やテクニックが身についてますという、うん、ね、楽しみ、ね、うん、で1回授業その受けた中でも学ぶことはすごい多かったね、多かったね、うん、こういう風がいいんだけどって言ったらこうしましょう、そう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 、そしたらその
なんか担当の方がこうしましょうって言ってくれたのが、うん、あ、もうそれです、求めてたそれですみたいな、そうなるんだよね。そう、あと、まあ、僕としては撮影のテクニック、うん、引き出しももっと欲しかったの、うん、あ、そうだね、意図的に引き出せる引き出しがもっと欲しかったんだけど、うん、あの想像もよらないような撮り方を提案していただけて、うん、はい、ちょっと今後の楽しみが増えた、なんか自分たちが作っていく動画の楽しみが増えたっていうか、あの最後の一本に行くまでの間に多分もっと編集もまだ習ってないし、 そうだね、そうそう、そこでなんかいろんな発見ができるんだろうなと思っています、うん、はい、授業自体は、うん、あの Zoom を使って、うん、パソコンで、どこでもできるんですけど、はい、まあ、一回 Zoom を使ってる部屋に行こうかな。じゃあ、はい、行きましょう。はい、うちはこの部屋で、うん、授業を受けてるんですけど、うん、今ここにパソコン2台あるけど、うん、これはちょっと古いスペックで、はい、あのちょっとパソコン新調しまして、そうなんです、そうそうそう、これで、実際はやっていくんですけど、はい、でここで Zoom を使って、うん、授業を、1回習ったんだね。でスケジュールも自分たちの予定に合わせてくれるし、はい、なんかこう空き時間で動画が学べるんだよね。そうだね、そうそう、うん、その改まってどっか行くわけでもないし、うん、スケジュールで決めた自分たちの授業の時間になったらここに来て授業を習うっていう感じで、そうだね、うんうん、そうそう、すごく融通を聞かせてもらっています、はい、で、あの現時点では、うん、あのその動画スクールで使う編集ソフトは Adobe のプレミアプロのみなんですね、うん、はい、でうちは Final Cut Pro を使っているので、そうだね、本当はソフト違うんだけど、うんうん、ちょっと経験としていいかなと思って自分が、そうだね、そう、うん、他のアプリもね、そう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 、うん、Adobe プレミアプロを使うことによって、うん、業界のスタンダードを学べるし、うん、あとはそれを使うことによってファイナルカットのいいところ悪いところっていうのは分かってくると思うので、ね、そうそう、うんうん、経験としていいかなと思って、はい、あのまあ、Adobe プレミアプロを使って教えてもらおうと思っています、うん、まあ、今後はダヴィンチリゾルブとか、うん、ファイナルカットもあのカリキュラムに導入していくようなので、はい、うん、それはそれでまた楽しみだよね。そうだね、うん、でこうやってパソコンさえあれば、うん、あのどこでも習えるので、 そうだね、うちはこの部屋に来て習ってるけど、うん、オンラインで習うから、うん、ぶっちゃけもう、うちじゃなくてもインターネットでつなげてれば、うん、どこでも習えるんだよね。まあね、外でなんか、ただ出先でちょっと喋るのはちょっと、うん、あ、そうだね、あれだけど、何時間もね、カフェで喋ってるとかもね、うん、あれだけど、うん、でもいいよね、手軽にできて、そうそう、うん、やろうと思えばもうどこでも習えます、ね、公園は無理か。待って、ポケット Wi-Fi ができる。そうだ、うん、でやっぱり思うのが、うん、その動画をあの勉強する上でも本当にすごい情報がいっぱいあって、自分たちが今そのやりたい動画をするのに必要な知識がどれなのかを見つけるのがすごいね、大変なの。ね、確かにね、そう、ありすぎるよね、そう、ありすぎるから、そう、それはもう僕も感じてて、でその自分たちがもうワンステップ上に行った、質の高い動画を作りたいってなっても、うん、どの知識が今の自分たちに必要なのかが探すのがすごい大変なのね。そうだね。でも、うん、まあ、今回こうやって聞くことによって、あ、カメラ側の設定だったんだとか、うん、確かに確かに、いろんな発見があるんだよね、うん、なんか自分たちで調べるよ、その担当の方が私たちを見て、うんうん、私たちの悩んでることをもうそのまま聞いてくれるから、それの答えだから、もう自分たちにもう合ってるんだよね。そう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 、うん、でこうなんかまあ理想の動画を見て、うん、まあ、実はこういう風なのも撮りたいと言ったら、うん、これはこうやって撮ってますねとか、うん、もう自分ができるから、うん、もう見えてるんだよね。そうだね、そうそう、うん、だからこうすればいいですよっていうのが聞けて、うん、すごいね、あの1回の授業なんだけど、まあ、その1回がちょっと長かったんだけど、うちは、うん、なんかちょっと、まあ、その人によってはカリキュラムだから、うん、あのうちはちょっと詰めた、聞きたいこともありすぎてね、そうそうそうめっちゃ聞いてたから、そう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 、そうそう、それでちょっと長くなっちゃったんだけど、うん、授業自体は、ただその分ちょっといっぱい聞けて、うん、あの1回の授業だったんだけどすごい勉強になりました、はい、まあ、そんな感じで、はい、授業を習ったんですけど、うん、ちょっと言い忘れたんですけど、でうちドローンを、うん、あの使ってみたいって言ってるけど、うん、うちドローンは持ってないんですね、はい、だけどドローンを貸していただけて、うん、それで撮影をすることができるということで、はい、ない機材も、うん、あの貸していただけるので、はい、だから未経験者の方でも大丈夫です。そうなんですね。でワンスパーソナルさんは未経験者の方が8割を超えてる、うん、だって、うん、でもやっぱそれは多分機材を貸してもらえたりする、そうだね、安心感もあると思う、うん、確かに確かに安心感はあるね、うん、でもカメラがないからできませんとかことはなくて、うん、こういう動画作りたいですって言ったら、
じゃあこのカメラとこのレンズ貸ししますっていうことがしていただけるので、うんうん、でまあ、8割を未経験者の方が超えてるって言ってるけど、うん、僕たちは全くの初心者ではないじゃん。そうだね、動画一応作ってるし、うんうん、でもすごく参考になってるので、うん、学ぶこともまだまだ、うん、初心者の方じゃなくても学ぶことはいっぱいある。そうだね、なんか今持ってるスキルをもっと上げるみたいな、うん、そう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 、うん、で教えてくれる方が、うん、もう現役のプロの動画クリエイターさんだから、はい、もうなんかその業界の最先端の話みたいなの聞けるし、実はこの機材がいいとか、そう楽しいよね、そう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 、あその機材いいのかみたいなマジかみたいな、ね、欲しいなとかね、うん、そうそうあるんだけど、なんかそういう業界の話も聞けるし、うんうん、すごくね、あの初心者じゃなくても、うん、学べることはすごいいっぱいあると思います、はい、で気になられた方は、うん、ワンスパーソナルさんが無料のカウンセリングを行っているので、うん、それで相談してみてもいいかもしれないですね。そうだね、はい、下にもリンク貼っとくんですけど、うん、うちのクーポンコードもいただけて、うん、でそのクーポンコードを使うと、うん、あの総額の受講料から1万円引きで受けれるので、うん、はい、ぜひ使ってみてください、はい、ということで、今回その動画ワンスパーソナルさんで動画を習い始めましたっていう、うん、まあ、報告と、あと今後もね、その途中経過みたいなのもちょくちょくお伝えできたらなと思って、そうだね、その動画を習ってる過程っていうのを、うん、伝えられたらなと思って、最後の一本をね、はい、作ったらもう上げようと思ってるので、はい、YouTube 上にぜひ参考にしていただけたらと思っています、はい、次回の動画でまたお会いしましょう、はい、どうもありがとうございました。